しっかりと伊豆諸島スマイルが皆さんに届いたのではないでしょうか。とっても元気もらいましたね。さあ続いては本日の特別ゲスト、大阪府立淀川工科高等学校吹奏楽部90名の皆さんでお越しいただきました。素敵な演奏を届けていただきましょう。それでは皆さんお待たせいたしました。本日の特別ゲスト、大阪府立淀川工科高等学校吹奏楽部の皆さんの演奏です。どうぞ。
せっかくこちらに来させていただきましたので、ふるさとをですね、もしよろしければご賞味いただきながらですね、音楽の共有をしてまいりたいなと思っております。それでは、本当は後ろ のずっとね、演奏曲って書いてあるところにふるさとの歌詞をお願いしようかなと思ってたんですけれども、すっかり忘れておりまして、その代わりですね、電光掲示板ではなく人工掲示板をお持ちしましたので、それを見ながらですね、皆さんご賞味いただけたらなと思います。ふるさとの小さな町、昔の日々を思います。青い空、緑の丘、友達と笑い合った場所、子供の頃の無邪気さ、夕暮れの散歩道、あの頃の感情を思い出しながらですね、このふるさとをご賞味いただけたらと思います。それではよろしくお願いいたします。それでは、
最後の演目になります。ザ・ヒットパレードを演奏したいと思いますが、これから奏者も機械ですね、いろんなダンス隊とかですね、用意しますので、ちょっとこう急に始めると間に合わないので、ちょっとあの喋りながら進めていきたいと思います。まずザ・ヒットパレードの1曲目、パラダイスギーター、皆さんご存知でしょうかね。そうですね、1985年くらいですね。もちろんあの子供たちは知らないんですけれども、あのずっと江戸ではやってきておりまして、あの皆さんみんなが大好きな、曲になっております。ヒカルゲージというグループがあのローラースケートを履きましてね、あの歌いながらやってた、そういうグループなんですけどね、パラダイスギーターをまず最初に演奏させていただきます。続きまして、ホップ、ステップ、ジャンプ、西城秀樹さんの曲でございます。古いのばっかりつながりますけれども、これも1年生が元気よく前でダンスしますので、よかったら手拍子等々お願いできたらと思います。中にはですね、あの振りが全然合わない子もいてますけれども、あの強制的に合わすのはあまり好きじゃないので、その子の個性ということで、結構バラバラかもわかりません。でも一生懸命やりますので、どうか見てやっていただけたらと思います。続きまして、幸せなら手を叩こうということで、ここもお客様と一緒に音楽を楽しんでいただけたらと思いますので、幸せなら手を叩こうという時にパンパンと、手を叩いていただく、それから足を鳴らしていただく、肩を叩いていただくということで、参加しながらですね、一緒に楽しんでいただけたらと思います。ここからちょっと大阪のネタになるんですけれども、Back to the Future、なぜ大阪なのかというと、ユニバーサル・スタジオ・ジャパンは大阪にあるんですけれども、今はね、もう乗り物としてはないんですけれども、開園当時ですね、Back to the Future のあれアトラクションというかな、アトラクションであのみんながこう喜んで乗ってた、そういった、Back to the Future の曲をですね、今回、用意しましたので、また見ていただけたらと思います。それからもう一つ大阪が続きます。ガンバ大阪のサッカーチームですね、サッカーチームの昔のテーマ曲なんですけれども、太陽のイレブンという曲を演奏します。演奏だけが楽しくないので、ここで1年生がまたいろいろと繰り広げますので、楽しんで見ていただけたらと思います。その次が、手拍子でも無伴奏の手拍子、337拍子、皆さんも一緒に、手を叩いていただけたらと思います。よろしくお願いいたします。なぜ337拍子をするかといいますと、次にあります。まだ試合は始まっておりませんが、阪神タイガースの六甲おろしを演奏したいと思います。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。皆さんで、応援していただけたら今回優勝できるかもですね。はい、僕たちも楽しみにしております。そして最後に明日が朝、1年生の女子が、出てきまして、踊ります。この時にですね、前の手拍子になるので後ろの手拍子になりますので、ちょっと練習したいと思います。それではうんぱうんぱうんぱというふうになりますので、どうぞ手拍子お願いします。ちょっとリハーサルさせていただきます。ワン、ツー、ソン。はい、ありがとうございます。完璧でございます。よろしくお願いいたします。これが途中ですね、あの 前の手拍子になっても全然構いませんので、あの要は楽しんで皆さんで、ね、音楽を共有できたらなと思っておりますので、どうぞよろしくお願いします。最後の演目になります。ザ・ヒットパレード、どうぞ聴いてください。Thank you.
大阪府立淀川